どうも、江戸豆です。今回は今世界で一番強いと言っても過言ではないパックマックスについて喋っていこうと思います。今回紹介するバトルはビートボックスワールドチャンピオンシップマドックス VS パックマックスベスト16です。このバトルめちゃくちゃやばいし、パックマックスの良さバチバチに出てるので、激ヤバポイントも解説していこうと思います。The next battle in 3! This guy took my job at Swiss Beatbox! いや、さ、今マドックスが言ったことって、この男がスイスビートボックスから俺の仕事を取り上がったんだぜみたいなこと言ってて、マドックスってさ、SBX のあの告発の話あったでしょ？っていうのもあってさ、この場どうなってたんだろうね。凍ってたんじゃねえ、ここ。ほんと、バトル始まっていきなりなんだけどね。But I still love him, so that's why I'm playing a love song for you now. I wish to see some faces when I travel in my rocket out of spaces. I had to leave the world and people behind me on my mission to a bigger, better place. I wish to see you there. おー、うまっ。マドックスエナジーやばいね。今回パックマックスがメインの動画だから、あんまりマドックスについては喋らないんだけれども、どうしても喋りたいので喋ります。マドックスってバトルのエナジーがやばくて、この BBBWC なんだけど、1回戦トップ32のところかな、ところでマックス倒して上がってきてるんだよね。それくらいね、マドックスバトル超強いんですよ。Yo, he allowed me to get my full power back by beating Max. Now the only and true Max can win this battle. さっき話したことがここでも出てきたんだけど、ちょっとガバガバ翻訳なんだけど、マドックスがマックス倒したことによって俺がフルパワーを出せるようになったと。ってなった今、このバトル唯一勝てんのってチルマックスだけだぜっていうことを言ってるんだよね。いやー、いいね。パークマックスのこういうとこ好きだな俺。We coming on the stage without even knowing the rule. Never facing alone, the son of the new school. Never facing alone, the son of the new school. やばま。やっぱりパックマックスって言ったらこのフローなんですよね。よくさ、パックマックスって自分のことをマスターオブフローっていう風に称するんですけど、いや、ほんとその通りだと思いますね。特殊音も刻みもさ、めちゃめちゃバリエーション豊富だしね。いや、ほんと強えわ。やっぱりこのトレインホイッスルだよね。親ホイッスルと同じです。ただ出し方がちょっと違くて、パックマックスの場合は下唇と上の歯を使って確か出してたんだよね。で、息の吐き方は同じみたいな感じだったはず。
Spiel da. Split Space zum German Bass. Put your motherfucking hands up. やばくねこれ。ってやつ。Leap prone. Yeah, of course. Just come on, you know it's all about the motherfucking flow. このアイデアどっから湧いてくるんだろうね。なんかめちゃめちゃいいフローここまでさ量産できるビートボクサーってすごくない？パックマックス以外にいる？いなくね？え、マジ最強だと思うんだよなパックマックス。リスン。おお。いやこのルーティンやっぱバゲモンだわ。でさちょっと面白かったところがあってここだ。俺はマスターオブフローでお前はマスターオブリアクションだと。まあ多分みんなマドックス見てるから分かると思うけど、よくマドックスってさアナライズ動画を出すわけじゃんか。やっぱそこでリアクションの王はお前だぜっていうことをリスペクトもあるっていうね。タイム Give it up for Backbacks and Maddox。All right, what a battle. Jury decision in three. Give it up for the legendary Backbox. てかめっちゃいいバトルだなこれ。強いなバックマックス。でさこの後にさこのチャンネルからその動画は出てないんだけど、リバー倒してるんだよねバックマックス。やばくない？フロリダビートボックスチャンピオンシップ優勝してるし、この間ね、GBB でショーケースもやってたんで、まあ見てくれれば分かるんですけど、本当にやばいんですよ、この男。パックマックスはマジで注目選手です。ということで、皆さんの自由な感想お待ちしております。バイバイ。